おはようございます。イサムです。緊急事態宣言終わりで180度開脚するやつのお時間でございます。今日はですね、僕は今朝一で撮影をしてるんですけれども、まあアップされるのは統計上昼過ぎかなという感じです。結構アップロードに時間が予想以上にかかりまして、まあパソコンの問題なのかわかんないんですけど、なんでかなり遅くなってアップになってしまいますけれども、お許しください。はい、ということで今日もね、淡々とやっていこうと思います。昨日は、僕の状態はすごくいい感じでね、ああ柔らかくなったなって実感できる日だったんですけど、それがずっと続くとは限らないんですよね。そういう日が来て、今日はまたあれ硬いなと思うかもしれないし、どっちかというと今硬いんじゃないかなと思ってるんですけど、思う日もあるしっていう感じで繰り返していくので、だからこうね、まあ一喜一憂する必要はないと、いうのが僕の考えです。柔らかくなったなって思ったからって言ってそれが続くわけじゃないということだけね、分かっていただければと思います。結局続けていかないと意味がないんで、はい、ということで、早速やっていきましょう。で、足の裏くっつけて軽くアップですね。リラックスしていきましょう。OK、 両足伸ばして軽く前です。こういうアップとかは別にこれで柔らかくしようっていう目的じゃないので、この動画っていうのはもう足を開くことだけを目標に掲げてるんで、そんなにこうなんつうだろう、ギュッて痛いところまでやってキープするとか、そういうことではなくて、軽く、これから足を開くために、ほぐしていく、体を起こしていくっていうイメージで、いいと思います。 OK、 では軽く足開きましょう。ここもね、ギュッと開く必要ないです。軽く開いたらまず横に振って片方ずつほぐしていく。よし、OK です。では片手上げて横に倒していきましょう。吸って吐きます。4、5、吸って吐きます。1、2、3、4、5、吸って吐きます。1、2、3、4、5、反対、吸って吐きます。1、2、3、4、5、吸って吐きます。1、2、3、4、5、吐きます。1、2、3、4、5、吸って吐く。ラスト、吸って OK です。さあ、ではね、やっていきましょうか。今度はお尻をグッとしっかりと前に出してあげて、ちょっと手でね、足を押して開いてあげます。はい、このままチェックしていきましょう。さあ、どうだ、つけて、よいしょ。おお、でも結構いくな。あ、意外といいですね。うん、いい感じ。昨日と同じぐらい、開いてます。まあ、こんな感じでスタートはなんつうのかな、硬いんじゃないかなと思ってても、いざやってみるとね、柔らかいことって結構あるので、ぜひね、その時に硬いんじゃないかなって思ったとしてもやるっていうことをね、やってみてほしいです。硬くなったなーつってやめちゃう人が本当に今までね、見てきた中でも多いので、硬くなってもやる、硬くなったとしてもやる、これがすごく柔らかくなっていくためには必要、特に硬い人であればあるほど。はい、ということで、まあこんな感じのことをね、僕も一緒に実感できていくといいなと思うし、
今回のものは僕も180度開いていくっていうチャレンジなんでね、一緒にチャレンジしていくっていう気持ちでやっていただきたいなと思います。ということで、もうトークはいいから早くしろって感じなんでね、やっていきましょう。お尻グッと出して、で手をね、はい、押します。では行きましょう。吸って吐きます。吸って吐きます。徐々に前に、ラスト吸って吐きます。ふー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 、よし、 OK、 反対、ふーいきます。吸って吐きます。ラスト、よっしゃ、はい、 OK です。おお、痛い痛い。では前行きましょう。もう一回しっかりね、座り直してください。座ってるだけで痛いぐらい伸びてる感じで、行きます。吸って吐きます。で吐く。前に行こうとするのと足を開こうとするのの両方です。吸って、吸って、吸って、吐きます。ラスト、はい、吸います。はい、では小刻みですね。吐いて吸って、吐いて吸って、いきましょう。吸って吐きます。1 2 3 4、ラストキープします。1 2 3、徐々に前に、5 6 7 8 9 10、 OK、 おお、来た、うう、はい、ゆっくり立ちましょう。ちょっとほぐします。ああ、いい感じ。いやー、痛い、伸びた。やっぱね、朝一硬いですよね。こう硬い感じがすごくありますよね。ふう、では、壁つかみいきましょう。開いて、では、まず限界点までいきます。吸って吐きましょう。行ったら掴む、手の力で引っ張る。吸って吐きます。2 3 4 5、吸って吐きます。1 2 3 4 5、吸って吐きます。1 2 3 4 5、
1,2,3,4,5 吸って吐きます。4,5ラスト吸って吐きましょう。1,2,3,4,5はい、オッケー。ふう、さあ一回ほぐす。うわ、よし、では最後に、乗りましょう。よし、ふっ、OK、では下に行きます。ラスト、あーもうちょっと、おい、はい、 OK、 よし、はい、お疲れ様でした。では最後にね、もう一回チェックして、終わりましょう。よし、あー来た来た来た、来てます。はい、もうだいぶ、最初の日に線の上だった僕のかかとが次の線の方まで、近づいています。今ちょうど半分過ぎたぐらいかな。もうちょっと開くとね、次の線ぐらいまで行くんじゃないかなと、思ってます。はい、ということで、今日もお疲れ様でした。まあね、今日やってみた結果僕はそんなに悪くなかったですけれども、これは僕の状態であって、それが見ていただいている皆さんと同じってことはありえないと思うんですね。人それぞれ、あれ今日は硬いなと思う人もいれば、あ今日は柔らかいなと思う人もいるし、あ昨日と同じだなって思える人もいる。それは人によって違うし、もちろんそのね、同じ時間やったからって言って、柔らかくなる速度が速い人遅い人それぞれいると思うんですね。だから人と比べるんじゃなくて、別に自分が柔らかくなればそれでいいんで、あの人はあの人と同じぐらいやったのに、なんであっちは柔らかくなってこっちは硬いんだとか、そういうのどうでもよくて、自分が、柔らかくなっていくことだけに、集中すればいいんですね。みんなでやるのって結構大事なことだと僕は思うんですけど、でもこっちの人が早いから、私は遅いから、だからやる気がなくなるっていうのは、全然違う話で、自分はやっぱ自分を見るだけでいいと、僕はそう思ってます。はい、なので、僕もそういう気持ちなんでね、自分が180度開くこと、そのために何をすればいいかなってことを今はやってまして、まあ動画を撮るおかげで僕も毎日ストレッチができるんで、こういう感じでどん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 柔らかく、なっています。それを、皆さんと共有することによって、皆さんもね、同じ期間で少しでも前の始めた当初の自分よりも柔らかくなった自分が、ゴール地点にいると、そういう状態に持っていければなと思っておりますんでね、まあ、これからも淡々と、やっていくので、ぜひ一緒に頑張っていきましょう。ということで今日もご視聴ありがとうございました。ちょっとねアップが遅くなると思いますけれども、ぜひまた見ていただければと思います。それではまた明日。特許権利扇、商標権利扇。